ね、このルーティーンを作って体も変化して痩せやすい体が作れますので、ぜひね一緒にやっていきましょう。小川慎弘です。はい、今回の動画は朝やるだけで激痩せ、2週間でマイナス5キロ痩せる最強の朝ルーティンの方法をあなたにお伝えしていきます。今回のね動画見てくれるあなたもですね、もう朝のルーティンとかって決まってますか？まあ目覚めがねいいか悪いかによってその日の調子って変わってくると思うんですけども、まあ目覚めが悪かったら疲れも取り切れてなくて朝から重たいなみたいな感じでスタートする人もいれば、寝起きが良くてもうパッと目覚めて朝ごはんもしっかり食べて出勤するとかね、そういった方もいると思うんですけども、まあ、僕の場合は朝起きる時間とかってもう体内時計がね決まってて、だいたい5時半から6時に起きるんですね。まあ、家族全体が早くてですね、だいたい僕か娘が遅くてみんな結構早くて、で朝起きてまあすぐにご飯食べて、まあ、その後ですね結構ゆっくりする時間が取れるんですけども、こんな中で朝寝起きで毎日ねやってることがあって、それやってることでかなりね朝から体の状態も良くて、まあ、ご飯も美味しく食べれて、でいい状態で、まあ、1日のスタート切れるってことなんですけども、こうなかなか体が痩せにくいとか太っててダイエットしようと思ってもなかなか変化しにくいっていう方は、もう朝のねこのルーティーンを作って、意外にねこれ決めてしまうと意外にできちゃうので、こうスロースタートっていう方はぜひねこれを機にですねちょっとこの方法を試してもらうと、かなりね体も変化して痩せやすい体が作れますので、ぜひね一緒にやっていきましょう。では早速やっていきます。はい、今回のねミッションね2つですね。朝起きた時に体が固まっている方、背骨がね固まると朝ってこう体がね目覚めないですよね。ですので今回やるのは背中の固まったとこをまず緩めて、でその後ですねいい姿勢でスタート切れるように背骨の一個一個の筋肉、普段サボってる筋肉を使える状態にするっていうこの2つですね。でまず1つ目はですね、背中の凝り固まったとこ、普段猫背で特に丸くなりやすいとこを緩めていくんですけど、大きめのバスタオルをこうロール状に丸めて置いてね仰向けで寝ます。肩甲骨あたりに来るように寝ます。でそしてこの状態でバンザイをします。バンザイするとねお腹がへっこみますね。そして両膝立てて、どちらでもいいので足をねこうやって組みます。しっかりと両手バンザイした状態で足組んで、今左組んでますから、このまま深呼吸をしながら吸って吐いたタイミングで足をかけた方に体をぐーっと倒します。でこれでねお腹側からこの側面がね伸びますので、これを深呼吸しながら大きくね5回ずつ左右やっていきます。でいきますね、1回目、はい吸います。で吐いてしっかりねじる、はい戻して2回目、で吐いてで3回目、で吐く、で4回目、はい5回目、で吐いて、今度足を反対に変えて、でまた同じく5回ですね、深呼吸吸って吐いて、吸って吐いて、はい3回目、吐いて、はい4回目、いきます。ラスト、はい、これでミッション1終了ですね。朝からこうね深呼吸することで体の中にね酸素いっぱい入ってきて、体もねポカポカ温まってくるんで目覚めやすくなります。はい、そして次ミッション2つ目ですね。今度はなんかねこういった椅子みたいな台がねあるといいんですけども、ちょっと台を用意してもらって、で同じく仰向けてた状態でちょっとした台にこうやってね
足乗せます。高さはね、高すぎなければ OK です。もうちょっと低くても大丈夫です。そしてこのままですね、足をかけた状態でお尻をね、しっかり浮かせます。こう浮かした時に、まあどうしてもね、お尻が重かったり上げる力が弱いと腰が下がっちゃうと思うんですけども、できるだけ頑張って上げて、肩、そしてこの股関節、そしてくるぶしが一直線になるようにぐーっと持ち上げます。で、このまま持ち上げた状態で10秒ですね。これを3セット行います。で、上げてこのまま10秒ですね、カウントします。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、はい、下ろします。で、続けて2回目ぐーっと上げて、はい、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、はい、下ろします。はい、ラストですね、上げて1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、はい、下ろします。さあ、これで終了ですね。さあ、これで起き上がるとですね、背中の可動域がついてる分立ちやすくて、体をねじったことでお腹もスッキリしてるし、最後の椅子にね、足乗っけて、こう背骨の一個一個をしっかりとこうね、固定してくれてる垂れ付筋という筋肉をね、しっかり使える状態を作りましたので、朝一からいい姿勢が取りやすくなります。で、これがまあいい生活習慣となって痩せやすい状態が作れますので、ぜひね、このやり方をまあ癖づけて、人間がこう体にね、生活習慣を癖づくのって3週間って言われてるんですね。ですので、まあ21日間ちょっとやり続けてもらって、体の変化をですね、ぜひ見てください。はい、では今回のね、動画をおさらいしていきますね。で、やり方はですね、こういったバスタオルをまず用意して、寝て起きた時にすぐできるように、枕元の辺にですね、こういったバスタオル置いといてもらえるといいですね。で、目が覚めたら背中のね、肩甲骨の下あたりに入れて寝てます。で、これでまずね、ぐーっと伸びするだけでもね、朝気持ちいいと思うので、で、万歳するとお腹へこりますね。で、そしてこのまま両膝立てて、片方の足をかけて、で、大きく深呼吸しながら、スッと入るタイミングで体を倒します。で、いきます。っていう感じで反対も、これでミッション1終了ですね。続いてミッション2はですね、ちょっとこういった椅子みたいな何か台をですね、用意してもらって足元側に置きます。仰向けで寝た状態で椅子の上に足をかけますね。膝伸ばしたままお尻を浮かせます。で、このお尻を浮かした時にですね、肩の位置とこの股関節の位置とくるぶしが、要は胴体がこう一直線になるように、できるだけお尻は浮かせます。お腹をね、前に出す感じで10秒間キープします。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10っていう感じで行います。で、これでね、起き上がってもらうと、背中がね、固まってるところが動きやすくなって、朝一からピッとね、こういい姿勢の状態でスタートできますので、ぜひね、お試しください。実はこれ夜ね、やってもらうと寝やすい状態も作れますので、これやってもらうことで腰が沈んで上向きで寝やすくなりますので、朝晩でね、ぜひ2回ぐらいお試しください。はい、では今回のね、動画見ていいなと思った方は高評価、そしてチャンネル登録、コメントの方もよろしくお願いします。またね、LINE の方も作ってますので、そちらの登録もよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。小川慎でした。